さて、この句を歌ってみよう。蝉しぐれ泣き声絞り、行く夏に。蝉しぐれ泣き声絞り、行く夏に。それでは、この俳句を詠単します。蝉のしぐれその声を絞りて、去りゆく夏に何とも哀れなり。そして、 この俳句は夏の終わりを感じさせる情景を描いています。セミの鳴き声が次第に衰える様子から夏が終わりに近づく情緒を感じます。それではこの句を読んでみましょう。中ずんば、うつせみの言う、初秋風。中ずんば、うつせみの言う、 初秋風この句は夏の終わりを迎えるセミの静けさと涼しげな初秋の風を通じて時の流れや生命の儚さを繊細に表現しています古典文学における「うつセミ」の意味を取り入れることで私たち人間の日常の感情やこの世のものの哀れをも感じさせる深い句となっています 夏の終わりの風景と人々の心の中の考えが優しく絡み合って心に残る情景を描いています。この句を読んでみましょう。車の爆音蝉の声潜む。車の爆音蝉の声潜む。この俳句を英単します。 夏のには、セミたちの歌声が溢れる。太陽の下で、彼らは生命の証を熱く響かせる。だが、突如として都市の響きが現れ、オートバイの爆音。一瞬のうちにセミの声が、途切れる。ご視聴ありがとうございました。